はい、実況させていただいております、シロックマンです。よろしくお願いします。はい。これね、PS クラシックですね。これね、壊れてるんですけど、壊れてるって、まあ、USB が壊れてるんですよね。USB 端子のね、ワンコンとツーコンのね、USB 端子が、これとこれね、こことここはね、両方もう読み込まなくなっちゃってるんで、このね、コントローラーも、読み込まない状態なんですよ。これ普通にね、電源つけるとですね。はい。一応ね、起動はするんですよね。これ自体は。でもこうなるんですよ。コントローラーを認識できませんでした。コントローラーをコントローラー端子1に接続し直してくださいってね、OK って出るんですけど、接続はまあしてるんですけど、まあ、読み込んでないからこういう表示が出るんですね。ただ、ちょっとね、YouTube のユーザーの方からね、アドバイスいただきましてね、インターネットでね、ちょっと直し方が載ってたということをね、お聞きしたんで、まあいい機会なんで、ちょっと皆さんの前でそれをね、試したいなと思いまして、ちょっとね、やってみたいと思います。これね、まあ、この、これ、つなげた状態でですね、で、電源を入れてですね、確かリセットを押すって書いてあったかな。リセット、コントローラー接続したままリセットするって書いてあった。それだけでいいらしいんですよ。で、本当に治るのかどうかってちょっとね、思うんですけど、接続してありますよね。はい。で、電源入れて。これが出るじゃないですか。ね。で、リセット。これリセットボタンなんですよね。はい。これ押してみます。あ、直んないよね。全然直んないやん。何やそれ。じゃあこれ電源入れながらリセットを押しながら電源入れるってことかな。リセットを押しながら電源入れる。っていうことかな。押しっぱで。これだけで治るんかな。やっぱ治んないよね。押しっぱで、ただこれだけのことじゃね、治んないですよね。そのネットの情報はね、ちょっと本当かどうかわからないですけどね。まあ、一応ね、そういうアドバイスをいただいたんでやってみましたけど、どうやらダメみたいですね。はい。もうコントローラーもね、動かないですからね。こんな状態なんで、はい。まあ、一応ちょっとね、これを皆さんの前で試してみようかと。これでもしね、成功したらね、大万歳だったんですけどね。そうなれば僕、トゥルーブルーを今日やろうかと思ってたんですけど、結局ダメですね。しょうがないです。はい。じゃあね、昨日と同じような、昨日のと引き続きですね、ラズパイやっていきます、今日はね。はい。しょうがないです。じゃあ一応この動画はこれで終わりにします。いや、これね、ゲームがもし起動できるんだったら、起動というかね、直ったんだったら僕トゥルブルーを今日やろうと思ったんですけど、どうやらダメだみたいなんで。じゃあ今回これで終わりにさせていただきたいと思います。ご視聴ありがとうございました。もしよかったら YouTube もしくはニコニコ動画のチャンネル登録お願いいたします。